世の中には立ち入ってはいけない場所ってありますよね。宗教上の重要な施設や軍事施設、未開部族が文明から離れて暮らしている地域や、何をしているのかわからない怪しい場所。実はチャートの世界にも絶対に立ち入ってはいけないチャートの形というのが存在しますので、今回はそれを紹介します。どのような形なのかというところなんですけども、トレンドが始まると見せかけて逆に降ってくるといういやらしい動きをします。騙しの話と思った方もいるかもしれませんが、騙しではありません。これを知らないと、この形が出た時に無駄なところでトレードをして負けを増やすことにもつながりますので、そのチャートの形の特徴、その見極め方、どんな時にこのチャートの形が発生しやすいのか、どうなったら取引を再開してもいいのかを解説していきます。知っているか知らないかだけで差がついてしまうポイントですので、この4点を動画を通じてぜひ理解してください。それでは早速本題に入っていきましょう。最初にですね、取引現金なチャートの実際の例を紹介したいと思います。こちらのチャートを見てください。これは2024年1月のユーロドルの4時間足チャートを表示してるんですけども、この中に今回扱うチャートの形が現れています。それが今印をつけたここの部分です。この部分の何が良くないと思いますか？ 3 秒でいいので考えてみてください。答えをいきましょう。はい。答えは高値も安値も更新して方向感がつかめないです。ここの部分ですね、高値は更新していますが、一方で安値もこのように切り下げていて、このような拡散型のチャートになっていることがわかると思います。このようなチャートの形状のことを Y 波動と言います。相場の動きというのはトレンド相場かレンジ相場しかありません。トレンド相場というのはこのように高値と安値の切り上げが継続している状態のこと。レンジ相場というのは高値も安値も更新しない相場のことを言います。今回の Y 波動ですね、方向感がないという意味ではレンジに近いものがありますので、レンジ相場の亜種として捉えることができますが、先ほどの例で見たように上に行くと見せかけて安値更新をする。安値更新した後に高値を更新するといった動きが出るので、このようなボックスレンジよりも立ちが悪いです。例えば高値更新したということに着目して、ロングを狙ってこの辺りから買いを仕掛けたとしても、そのまま直近の安値をブレイクしてくる動きに巻き込まれて損切りになります。この拡散型の形状が続く限りはトレンドフォローの戦略というのは通用しません。ここまでの説明で Y 波動は方向感がないということから取引すべきではないということは分かっていただけたかと思います。ではそんな Y 波動をできるだけ早く見極める方法はあるんでしょうか？これは正直なところ、ボックスレンジに比べると、事前に見極めるのはかなり難しいです。というのは、今回紹介しているユーロドルのように、終わったチャートであれば簡単に見つけられるんですけども、実際にリアルタイムで相場を見ているときには、一見するとトレンドが発生する場面のように見えるからです。例えばこのユーロドルの例では、直近このように下降の動きが出てるんですけれども、ここの安値を更新してきたので、このあたりですね、この戻ってきたあたりからショートでついていったら、今度は高値を更新してきたので損切り。ということは、この安値ブレイクはフェイクかということで、今度はロングでついていくと、また安値更新をしてきたりと、往復ビンタを食らってもおかしくない場面です。このように方向感がない状態で、かつ末広型の動きが継続していくので、往復ビンタに巻き込まれた後に実は Y 波動が発生していたなんてこともあり得ます。ただそのような中でもガイドラインとして使える2つの判断基準というのがありますので、今回はそれを紹介していきたいと思います。まず一つ目なんですけれども、高値更新した後に押し目買いを狙って下がったところ、この辺りからロングを狙ったら、そのまま下抜けてしまって直近の安値を更新したような場合です。この場合は後続に Y 波動が発生していくことが疑われる場面ということになります。または高値更新をした後にですね、押し目買いを狙って、この辺りの押し目形成の動きというのを監視していたら、押し目は形成されずにそのまま前回安値を抜けていってしまったような場合ですね。このような場合にちょっとおかしいなと Y 波動が発生する疑いを持つことができます。そしてもう一つ重要なポイントというのが Y 波動が発生しやすい場所です。Y 波動やその他のレンジ相場が発生しやすい場所というのは存在して、それが上位足と下位足で逆方向の目線が混在する場所です。例えば今表示している図の場合、この青の値動きを上位足の値動き、赤の点線の動きを下位足の値動きとして見ていただきたいんですけども、まず上位足の方から見ていくと、こういうような高値安値切り上げの上昇トレンドが発生しています。そしてここの安値が最後の高値更新の起点となった押し安値ですので、このラインより上は上目線ということになります。一方の買い足の動きというのを見ていくと、ここに控えていた押し安値をブレイクして、そこから高値と安値切り下げる下降トレンドが発生していますので、ここの戻り高値より下は下目線という形になります。
つまりこの赤と青のラインで挟まれた領域というのは、上位足が上目線、下位足が下目線というように、上位足と下位足で逆方向の目線が混在するエリアということになります。この上目線とか下目線という考え方ですね、ちょっとわからないという方は、過去に動画を公開していますので、こちらの動画を参照してみてください。例えば先ほどのユーロドルの例を見てみましょう。この Y 波動が発生したポイントというのを上位足である日足で見てみると、ここに該当します。では、この価格帯がどういう場所なのかというのを異なる相場の見方をしている2つの勢力の視点で見ていきたいと思います。まず1つ目の視点というのは、現在のチャートを上目線で見ている人たちです。で、その人たちの目線付けの根拠は何かというと、ここに控える押し安値です。押し安値を割るまでは上目線として相場の動きを捉える勢力ですね。そしてもう一つの勢力というのが、ここに控えていたネックラインをブレイクしたことで、高値の切り下げ、安値の切り下げがスタートしたことから、下降トレンドがスタートしたということで、相場を下目線で見ている勢力です。つまりこの青のボックスのゾーンというのは、上目線と下目線の両方が混在するエリアだということになります。この異なる2つの目線付けの方法というのも過去に動画を公開していますので、合わせて確認をしてみてください。ですので、もう一度4時間足に切り替えましたが、下がったところというのは上目線勢力の押し目買いポイントになりやすく、一方で上がってきたところというのは下目線勢力の戻り売りが入りやすいため、このような Y 波動の形になっているというふうに捉えることができます。今回は Y 波動になっていますが、同じ理由でここの青のボックスの部分というのは、ボックスレンジや三角持ち合いになっていてもおかしくないゾーンです。このチャート見ていて気がついた方もいらっしゃるかもしれませんが、お隣のここの部分に注目してください。ここもかなり立ちの悪い動きをしています。ここの部分は Y 波動になっていて、後半はこのような三角持ち合いになっています。どちらも方向感がないってくくりで見るとレンジですよね。じゃあ、ここの価格帯はどういう場所なのかっていうのをですね、もう一回見ていきたいと思うんですけども、今度は赤のボックスでですね、印をつけて、まず一旦日足で見ていきたいと思います。日足の視点で見ると、ここに押し安値が控えていますので、この赤のボックスの水準というのは、押し目買いを狙う勢力が参入してきてもおかしくない水準です。フィボナッチを引いてみると、ちょうど黄金比のゾーンである 61.8% 押しのゾーンに該当しますので、押し目買いが入ってきやすいエリアだということができます。一方で4時間足の視点で見てみると、ここの押し安値をブレイクして、今4時間足は下目線になっていますので、上がったところというのは4時間足を見ている人からすれば戻り売り水準ということになります。ですので、この赤のボックスというのは、日足で見ると押し目買い水準に該当し、一方4時間足で見ると戻り売り水準に該当するということで、上位足と下位足で逆方向の目線が混在するエリアということになります。だからこのようなレンジになっているということです。逆方向の目線が混在するエリアが発生したらレンジになるかもしれないという視点を持てるかどうか、これも非常に重要です。ただ一般的な傾向として横ばい状態が続くボックスレンジや値動きが徐々に収束する三角持ち合いの2つのレンジパターンと比べると Y 波動の発生頻度は少ないです。レンジの発生しやすいポイントで想定しておく値動きの一つとして覚えておくのがいいでしょう。では最後にどうなったら Y 波動が終了して再び取引可能なのか、ここをお話ししていきたいと思います。これは結論、Y 波動を構成する上限下限どちらか一方にブレイクしたらです。例えばこのユーロドルの例であれば、ここで Y 波動を形成していた下限のラインをブレイクしていますので、上位足の状況も踏まえて下方向の動きを狙っていくかどうかを決めるということになります。今回のケースであれば、下側にブレイクしたものの、すぐ下に日足の押し安値が控えていますよね。ですので、こうした強いサポート要素が控えているので、下にブレイクしたといってもリスクリワードのバランスを見て取引するのは控えて様子見するとか、もしくはここを下抜けていくという強い根拠が自分の中であるのであれば、ブレイクした方向を狙ったポジションを持つといった具合です。ということで今回は取引現金なチャートということで Y 波動を紹介しましたけれども、正直なところ損切りになって初めて気がつくということの方が圧倒的に多いと思いますので、高値を更新しつつ、かつ安値も更新するという形に出会ったときは、Y 波動が出る可能性、もしくはすでに発生している可能性を疑ってみるといいと思います。今回の動画と合わせて視聴していただきたい動画はこちらです。相場で抑えるべき2つのレンジ、ボックスレンジと三角持ち合いについてはこちらの動画でそれぞれ詳しく解説しています。また動画の内容が参考になったという方は高評価をいただけると次回以降の動画作成の参考になります。それではまた次回の動画でお会いしましょう。